実験大好き MNU です。今回は複数の無線機とアンテナ使う時の注意点について説明させていただきます。今回は固定運用を事例に紹介させていただきます。無線機、アンテナ管理が結構大切かと思います。取り扱いを間違えますと無線機壊れることが最近結構増えているような傾向です。複数の無線機とアンテナ使い分けるための道具紹介させていただきます。アンテナと無線機1対1で使わないことも結構あるんじゃないかなと思います。よく使われるのがこの同軸切り替え機って言われるような商品になります。大体こんな形ですね。こういう形で実際にはこうやって無線機とアンテナの間でこういう切り替え機取り付けまして2本のアンテナを電気的に切り替えると、一般的には同軸ケーブルの中の方だけを切り替えまして1回路、2接点というような形の商品が多いんじゃないかなと思います。場合によりましたら1台のアンテナに対して2台の無線機を接続する場合にもこの同軸式の切り替え機使えること結構あるんじゃないかなと思います。で問題はめったにはないんですけど、同軸ケーブルの外側アースに当たるところですね。あそこは普通の商品ですと兼用になります。各アンテナのアースが兼用になってしまいますので、稀にアースの不安定なアンテナがありますと誤動作みたいな現象が時々起こることがありますので、そこだけはちょっとご注意いただければと思います。で次はデュープレクサ。昔は人気があった商品じゃないかなと思います。こんな形の商品ですね。で実際はこのデュープレクサアンテナに対して無線機を1台2台、3台つなげるようなデュープレクサもあるかと思います。見た目は同軸切り替え機と全くここの名称が違うだけなんですけど、内部は機械仕掛けのスイッチじゃなくてフィルターで構成されてます。周波数の違いで信号を振り分けていると非常に便利のいい商品になっております。無線機1番2番に異なる周波数、同じ周波数では全く意味がないので、この異なる周波数ですね。異なる周波数を選ぶ必要があるんですけど、通常ですと144メガと430メガ、これが結構多く利用されている事例じゃないかなと思います。アンテナ1に対して無線機1、2メーターですね、144メガ、430メガみたいな形で違う周波数の無線機を組み合わせる。それに合わせたフィルターも使わないといけないんですけど、それさえぴったり合わせれば非常にうまく動く道具となります。これの利点なんですけど、1本のアンテナで同時に送受信できると。この同時に送受信できるというのはものすごくメリットがあるっていうんですか、まさに魔法の箱と呼ばれています。2台の無線機で両方送信両方受信、非常に利便性が向上するような形です。こういうアンテナ1本2本パーに接続してもいいだろうという考え方あるとは思うんですけど、結構こういうアンテナ2本接続する時よりも2つの周波数、これ結構無線機同士が干渉してしまうことがありますので、このデュープレクサー使いますと内部にフィルターがありますので、同じようなアンテナ2本でしたら1本にまとめてデュープレクサー通された方が数段動作が安定するような傾向になります。144、430メガのモービル機ではこれ内蔵されているタイプっていうのが結構多いと思います。無線機の後ろ見て、古いやつですと2つコネクターがあるようなやつがあるんですけど、最近のやつはもうコネクターが1個になってますので、そういう無線機はすでに144、430メガでアンテナが1本でいけるようにデュープレクサーが内蔵されているような形になっております。で結構このデュープレクサーっていうのは切り替え機よりもちょっとロスが大きい傾向と、あと使う周波数が選ばれますので、これだけはぜひとも注意いただければと思います。実際この運用周波数とアンテナによって同軸切り替え機とかデュープレクサー使い分ける必要があるんじゃないかなと思います。HF は基本最近ですと1台の無線機でカバーされている傾向じゃないかなと思います。もう同時に2波同時受信できると、これがやっぱり高級機の一番のメリットじゃないかなと思います。各VFO のメモリーも連動してますし、同時切り替え機も内部に3つぐらい内蔵されてたりして、それも自動切り替えになっているような形です。無線機内部でアンテナがこの自動的に切り替えられるっていうメリットと、もう一つは回路が保護されている、ここが結構重要になるんじゃないかなと思います。 HF っていうのは各周波数が非常に近い周波数になってます。複数の無線機を使って同時受信したりしますと結構注意する必要があるような傾向です。こういう形ですね。UV でもよく合うと思うんですけど、HF でこれをやってしまいますと無線機に
アンテナ2から電波が出ますと、当然アンテナ1に電波が乗って無線機1にも返ってきます。自分自身のパワーで無線機壊しちゃうっていう事例がね、結構増えつつあるような傾向です。結果的にはね、片側の無線機、受信部ねとか場合によっては送信部まで破損することがあるそうなんですよね。受信部ならまだ分かるんですけどね、送信部まで自分のね他の無線機のパワーで壊す可能性もあるんでね、注意が必要な形になります。使わない無線機っていうのはもう同軸ケーブルをもう外して繋がない方がもうはるかに安定じゃないかなと思います。HF はね、1台の無線機で2本から3本のアンテナをね、こう切り替えて使えてる方多いんじゃないかなと思います。140、430メガもね、最近でしたらもう無線機1台。特に最近でしたらね、話題の IC9700。もうこちらの方は3バンド、144、430、1200メガ。3バンド、2バンド同時にね、受信できますので、コネクターがね、ちゃんと3個ついてるような形になってます。こういう形ですね。結構かっこいい無線機ですよね。で、後ろにもちゃんとコネクターが3つあります。UV の場合でしたら、アンテナは1本から2本。片方はね、GP、もう片一方はね、ヤギ系使えている方が多いんじゃないかなと思います。同じ周波数ですので、ほとんどの方がね、同時切り替え機をね、外に設置されてるんじゃないかなと思います。UV ですと同時ケーブル、ロスも結構増えてきます。ですので、遠隔式でアンテナの根元で2本のね、アンテナをこう電気的に切り替えているような道具も売られてますのでね、それを使えている局長さんも多いんじゃないかなと思います。このデュープレクサーの使い方なんですけど、複数のね、周波数に対応した GP アンテナ1本で、複数台のね、周波数の異なる無線機ね、接続するような時にはね、結構便利いいんじゃないかなと思います。こういう形ですね。もう理想系はこんなんなんですけどね、デュープレクサーは GP は1本で、ヤギはね、各バンドごとに同時切り替え機で切り替える。理想なんですけどね、こういう使われている方結構多いんじゃないかなと思います。もう一つはね、430、144、GP 専用の無線機、指向性のあるね、専用の無線機みたいな形でね、アンテナと無線機をね、もう2系列に並べている方も結構多いんじゃないかなと思います。HF 以上にアンテナのね、指向性が優れておりますので、指向性のあるヤギですとね、全く聞こえないことがあるので、2台の無線機とアンテナを使って、無指向性と指向性のアンテナをね、それぞれ独立してね、機械えている方も結構多いんじゃないかなと思います。で、最近はね、やっぱりこの無線機側のトラブルが結構増えてきてるっていうんですか。他の周波数のね、強力なね、電波が入ってくると、送信部、受信部がね、結構故障する事例っていうのがものすごく今増えているようです。原因なんですけど、内部の回路とインピーダンスが結構上がってきてると。特にね、昔の機械は結構強いんですよ。101とか520あたりはそこそこ強かった覚えがあるんですけど、最近のね、新しい無線機ほどね、意外とね、回路がね、非常に高感度になってる代わりに、非常にこういう回り込みに弱くなってきてますので、壊さないようにね、十分ご注意いただければと思います。まとめの方させていただきます。個々のね、こういうところっていうのは環境、使っているアンテナ、組み合わせによってね、いろいろとチョイスする必要あるんじゃないかなと思います。複数のね、無線機で同時受信。やっぱり無線機のね、高性能化で結構危険な時代となってきております。使わない機器。故障してもね、気がつかないことも多いです。ここ一番でね、結構 QS をしようと思ったら使えないアンテナ、使えない無線機っていうのが結構増えつつありますので、無線機もアンテナも台数を絞って使った方がね、管理も楽な傾向じゃないかなと思います。無線機、アンテナ増えてきましたら増えてきたらいろんな問題が発生すると思うんですけど、最近はね、不必要に無線機、アンテナ増やすっていう傾向はね、昔よりはもうやっぱりもう減ってきたんじゃないかなと思いますので、この辺はね、皆さんの運用スタイルもあると思いますし、ご購入された無線機の機能っていうのもあると思いますので、ぜひともね、こういう情報を参考にしながら、机の上にいっぱいね、無線機並べたりするのもね、アマチュア無線の楽しみかと思いますので、ぜひともね、そういう気持ちで遊んでいただければと思っております。お空でお会いする日、楽しみにしております。よろしければチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。